どれ、ラベンダー、ローズマリーにする、うん、私、後悔。稽古から帰った野村の日課はアロマテラピー。シドニーの頃は体の手入れなど一切してこなかったが、今では妻にマッサージをしてもらわないと翌日稽古に出かけられないほど疲れが残る。ここ腰らしい。腰痛い。これが野村の現実だ。こっちも小指あかんやった、うん、こっちは小指の指だけつけねば大丈夫。野村は柔道一家に生まれた。父は名門天理高校の柔道部監督、叔父はミュンヘンオリンピックの金メダリスト。実家にある道場が野村の遊び場だった。気がつけば道着に袖を通していたという。体が小さく女の子にも負けていた息子に父も特別期待をかけることはなかった。その父が率いる高校でも取り立てて強かったわけではない。頭角を現したのは大学に入ってから。初めてのオリンピックでいきなりの金メダル。人は彼を天才と呼んだ。柔道選手としては遅咲きやし、まあ初めてね、全日本の大会で優勝したのが大学4年生ですか。自分柔道始めたの何歳からやって言ったら、自分の記憶にない時からやってるんですよね。で、試合に勝てるようなのに20年近くかかってるんですよ。それは努力でしょ。それは強くなるための努力もそうだし、強くなれるって信じてやってきた自分っていうのがいたからここまで来れたと思ってるし。努力で這い上がってきた。自分を信じてここまで来た。しかし今何を努力したらいいのか、どう自分を信じればいいのか、野村には見えてこない。アテネまであと1年余り。この日野村は一から出直すつもりで恩師細川の指導を仰いだ。野村が細川に手ほどきを受けたのは小学校5年生の時。以来二人の師弟関係は20年に及ぶ。ついに始まったの、はい、ロサンゼルスオリンピックで金メダルを取った細川は今の野村と同じような壁に突き当たったという。1ヶ月、現役引退して1年半ほどふらふら遊んでたんですけども、もう一度柔道をやりたくなって現役復帰しましてやったんですけども、気持ちの持ち方として私の場合はどうしても練習してましても試合しましても、特に試合してる時にそのきつくなってきますと、辛くなってくると、もう俺チャンピオンに一回なったからいいわと思ってしまったんですね。細川は頂点に立った者だけが知る苦しみを誰よりも理解していた。左の相手はどんどん出るようになったんですか。右が待った大丈夫、はい、まあ、いつも本人には言ってるんですけどね、どこかにも俺はオリンピックで2回取った、世界チャンピオンにもなった、有名な野村になった、
あと何をするしたらいいんかという迷いが必ずあると思うんですね。疲れてきてしんどくなればなるほどそこが出てくるんですけどね、もういいやということをチラッとでも試合で思ったらもう負けだと思いますね。これ簡単に組ましてもらえるぞ、組ましてもらえるぞ。すぐ起きろ、すぐ起きろ。3分や、3分切ってる。試合のつもりでいくよ。ええか、試合やぞ。行くわ。集中。潰れても構え、先かけろ。おお。ああ、よう回っとったわ。現役復帰から1年、野村は再び世界の頂点に立つ自信を取り戻していた。大丈夫。アテネオリンピックを1年後に控えた去年の夏、大阪で世界柔道が行われた。現役に復帰した自分の選択が正しかったことを証明したい。野村は何が何でも世界一になる必要があった。体の動き、技のキレ、かつての力を取り戻し、野村はポイントで圧倒的なリードを奪った。そして迎えた終盤、残り20秒。3大会ぶり2度目の優勝を目指す野村です。まだ世界選手権、オリンピックを含めて負けがない。有効取りました。そしてあっと抑え込みに入った、ルミフィが抑え込みに入った。これはピンチ、野村ピンチ。ディフェンディングチャンピオンに敗れるのか野村。日本で野村初めて世界選手権オリンピックで敗れるのか、連勝は16で止まるのか。完全に入っている野村ピンチ。野村忠宏3回戦で姿を消す。日本の野村敗れました。再び世界の頂点を狙った野村、3回戦でディフェンディングチャンピオンチュニジアのルニフィに敗れました。最後に残された課題は勝負への執念でした。悔しい、悔しい野村。1秒にも満たないほんの一瞬の気の緩み、最後の最後で自分に負けてしまった。